桃色クローバー Z の桃田かな子です。5月17日に発売される私たちの最新アルバム祝典に収録される楽曲の発表を行いたいと思います。曲名なんとなく最低な日々、作詞マムさん、作曲マムさん、編曲マムさんです。ありがとうございます。すべてマムさんに、作っていただきました、なんとなく最低な日々、これ私は今回のこのアルバムの中で、一番初めに撮った曲ですね。メンバーによって何から撮るかっていうのは結構バラバラだったりとか違うんですけど、私はこのなんとなく最低な日々というこの曲を、1曲目に、撮らせていただきました。そして聞いた印象としてはすごく今の私たち、そして今のこの時代に等身大な曲なんではないかなという印象です。で、このマムさんは、実は私たちと同世代の方なんですよね。初めて楽曲提供していただいたんですけれども、今回のアルバムの中で今までお世話になってた方にもたくさん作っていただいたんですが、私たちと同世代の方に作っていただいたらどうかという風な考えのもと、お願いした方でございます。そんな曲ですかね。ぜひ皆さんに楽しみにしていただけたらいいなと思います。以上、桃田かな子でした。明日もぜひご覧ください。